私の名前はエリカ。35歳。どこにでもいる普通の会社員だ。夫のフミヤは私より5つ年上の40歳。実は会社を経営している社長で、世間一般的に私は社長夫人と呼ばれている。しかし私はその呼び方をされるのが嫌で、あえて会社員を続けていた。夫の会社はこの地方の中では大きな会社に分類され、資産もかなり持っている。もともと共通の知人を介して知り合った私たちは、お互いの価値観が合う、趣味が一緒という共通点から意気投合して結婚。ちょうど今から1年前に結婚式を挙げて、今は生活も落ち着いているし、私の年齢的にも子供が欲しいと思っていた。しかし、夫は最近、まるで別人になったかのような変貌を遂げる。今までは多少短気だけど普段は優しくて家族思いな人という印象だった。だが今は私をストレスのはけ口にしたりサンドバッグにする暴力的な人に、特に医者から止められているにもかかわらず飲酒量が増え、酒に酔って私を殴ってくるようなことも増えた。私だってそこまでバカではない。自分の身に迫る危険を察知し、離婚でも何でもして、あの暴力夫から逃げる作戦を練っていた。これだけひどい目にあったのに、泣き寝入りになるのだけは嫌だったから。そのため、今は離婚に向けての準備段階ということになる。夫は機嫌が悪い時のみ、私に暴力を振るっていた。大抵の理由は、仕事で部下がミスをしたとか、商談がうまく進まなかったとか。そんな些細なことで機嫌が悪くなり、家に帰ったかと思うと、いきなり私を殴りつける。そうなると収拾がつかないため、夫の機嫌が悪そうと分かった瞬間、逃げるようにして家を出ていた。本来なら、実家でも友人の家でも、どこかに避難するべき状況。だが、社長をしていて、人脈という後ろ盾がある夫を相手にするには、確たる証拠が必要だ。そのため、被害を最小限に留めつつ、証拠を集めていた。そして、私が作戦を実行し始めてから1ヶ月が経ったある時、この日は朝の天気予報で、夕方から明日未明にかけて大雪が予想されると気象予報士が言っていた。実は私、北日本出身で、大雪による災害はいくつも見ているし、経験もしている。だからこそ、雪に関する情報には敏感になっていた。念のため、帰れなくなった時のために多めに現金を持って行き、着替えもカバンに入れてから出社。すると予想通り、15時過ぎから雪が降り始め、17時には記録的な大雪を観測。当然ながら、電車や新幹線、飛行機などの公共交通機関も麻痺し、何万人以上もの人たちに影響が出た。会社も迎えに来れないかとか、どうしたらいいのかとか、戸惑いの表情を浮かべながら家族に電話をしている人で溢れている。こんな時、私だけは冷静で、会社で夜を明かす準備を始めた。うちの会社は最近できたばかりの会社で、社内に簡易的だがシャワールームがある。だから汗を流すこともできるし、仮眠室もあるので寝る場所には困らない。いろいろ準備をしてきて正解だったと思いつつ、スマホを手に取って夫に電話をした。何も言わないまま帰らずにいると、後で何をされるかわからないから。ああ、ふみやさん？こっち結構な大雪なのよ。電車も明日まで。下手したら明日のお昼まで動かないだろうし、車も危険だから今日は会社に泊まるわね。私がそう伝えると、なぜか不機嫌な夫は怒鳴り声を上げてこう言った。はあ？おいおい、こっちは仕事が忙しくてヘトヘトなんだぞ。俺の飯どうする気だよ。そんなこと自分で何とかしろ。心の中ではそう吐き捨てつつ、冷蔵庫に作り置きがあるの。こうなるんじゃないかって思ってね。悪いけど、それを温めてから食べて、足りなかったらカップ麺とか冷凍ね。と、優しく気遣いができる妻を演じて指示を出した。
すると夫は、それでも文句を言っていたが、これ以上は私にどうこうできる問題ではない。伝えることは伝えたし、夫だって赤ちゃんじゃないのだから、自分で何とかするだろう。そう思っていたのだが、1時間後、夫から電話があり、不可解なことを言われた。お前は外で反省して雪に埋もれてろ。じゃあな。それだけ言われ、ブチッと電話を切られる。一瞬、夫が言いたいことの意味が理解できず、頭上に大量のハテナマークが浮かんだ。すぐさまメッセージにて、どういうことと聞いたのだが、電話と同じような暴言を吐かれて、会話のキャッチボールが成立しない。このままでは埒が明かないし、電話口のあの様子だと酔っ払っているみたいだから無視しておいた。しかし私はこれを軽く見ていたことを後悔する。知らぬ間にとんでもない事件が我が家で発生していたのだ。翌朝会社で目を覚まして窓の外に視線を移すと、見渡す限り銀色の世界が広がっている。雪は止んだようだが、それでも電車などが動ける状況ではない。かろうじて除雪作業が済んでいる部分の道路を車が通れるくらい。この近くに住む同僚の話によると、無理に帰ろうとして事故をした人や、駅で立ち往生した人、ビジネスホテルが満室で困って途方に暮れていた人などいて大変だったらしい。そんな中、会社で夜を明かしたのは正しい選択だった。さて、そろそろ顔を洗って修行の準備でも始めようか。そう思った瞬間、スマホが鳴った。まさか、夫からと一瞬出るのをためらってしまったが、画面を見ると、相手は向かいに住んでいるおばさん。一体、こんな朝から何の用だろうと思って出ると、衝撃的なことを言われた。お宅の家の庭で女の人が凍ってたわよ。昨日の夫の暴言を受けた時と同様、私は何を言われているのか理解が追いつかず、私は無言に。それで詳しく話を聞いてみると、ますます意味がわからなくなった。おばさんが言うには、今朝、起床したおばさんの娘が窓のカーテンを開けた際、向かいの私の家の庭に人が倒れているのを発見。すぐさま警察と消防に通報し、倒れていた女性は救急搬送されたそうだ。運ばれた先はおそらく近くの大学病院。警察が我が家を訪ねた際、妻と思われる人が出てきて、女性のことは知らないと主張したそうだ。もうこの時点でめちゃくちゃ。妻の私はここにいるのに、なぜ妻と間違われるような女性が我が家にいたのか。そして、倒れていた女性は一体誰なのか。ここで一つの結論にたどり着いた。もしかしたら、どちらも夫の浮気相手で、片方が何らかの事情で我が家の庭で倒れていたのではないか。そう思うと、私はいても立ってもいられなくなり、すぐさま警察署へ向かった。訳を話すと、倒れていた女性が運ばれた病院に案内されることに。そして、ICU のベッドで寝ている女性に見覚えはあるかと聞かれたが、やはり全く知らない女性だった。また、警察の方も、私の登場で捜査の方向性が変わっているらしい。なんせ、家にいた女性が妻だと思っていたみたいだから。どうしてその人が妻だと思ったんですか？私は純粋な疑問をぶつけてみた。妹や姪っ子、他の女性家族ではなく、どうして妻として見られたのか。すると警察官同士で話をした後、後に女性の警察官から事情聴取があるため、そこでその話もすると言われた。この時点で察する。女性に変わるということは、きっと表立って言えない何かを見てしまったのだろう。それは見事に的中した。インターホンを押して出てきた女性は、下着の上に派手なガウンを羽織っていたそう。そして、奥の方からその女性を呼ぶ男性。つまり私の夫なのだが、まさかの全裸だったらしい。下着や全裸で来訪者に会いに行くのもありえないのだが、それで二人を夫婦だと勘違いしたと警察は言っていた。そもそも、搬送された女性がまだ目覚めていないため、捜査も進んでいないそう。だから、女性が目覚めるまで数日間、私はひたすら待った。そして、
病院と警察から女性が目を覚ましたと聞き、私は思い切って会いに行くことに。無事、面会を拒絶されることもなく、私はその女性の話を聞くことができた。彼女の名前は、茜。21歳の大学生らしく、やはり夫とは不倫関係にあったそうだ。どうしてうちの庭で倒れて、助けも呼ばなかったのかと聞くと、彼女は自虐の笑みを浮かべてこう語る。はは、不倫って分かってて関係を続けてたから罰が当たったんですよね。昨日の夜、急に文也さんから呼び出しの連絡があったんです。嫁が帰らなくて飯も作らないから、来て作ってほしいって。私と電話を終えた後、夫は彼女に連絡をしてそう言ったらしい。しかし彼女はこの時点でその誘いを断ったそうだ。理由を聞くと、サプライズで登場して驚かせたかったからだと。彼女は家に来て、合鍵で家に入り、誰もいないことを確認。夫はまだ仕事で出かけていると思い、冷蔵庫を開けて適当な料理を作っていたそうだ。そして、窓から入ってきた車のテールランプに気づき、夫の帰宅を悟る。サプライズのつもりだったからと電気を消し、外まで迎えに行こうとして、コートを羽織って玄関に向かうと、夫と知らない女性がいたそうだ。すると、夫は突然彼女に掴みかかり、暴言を吐きながら何度も執拗に殴り、失神寸前まで追い詰めたという。そのまま窓を開けて、雪が降る庭に投げ捨てて放置。一緒に彼女のスマホも外に放り出して、調子に乗るなと言われて窓を閉められたそうだ。ねえ、あの人、あなたを殴るとき、エリカって言ってなかった？そう聞くと、力なくうなずく彼女。やはり、夫は彼女のことを私だと勘違いして殴ったのだろう。それもそうだ。不倫相手を連れ帰ったのに、妻がいたら大変だから。電気を消していたから、彼女の顔もろくに確認しないまま暴行に及んだのだろう。そして、文也さん、車から降りてきたのに、すごくお酒の匂いがしたんです。だからきっと、酔ってたのもあって、私を認識できなかったのだと。はは、全部自業自得ですよね。それっきり、彼女は一切口を開かなくなった。警察の話によると、後遺症で体に重度の麻痺が残ってしまい、もう二度と自力で起き上がることは不可能だそう。つまり、21歳という若さにして、一生寝たきりの人生を歩むことになってしまったのだ。それを聞くと、いくら不倫相手だったとはいえ、同情してしまう。また、彼女が凍っていて一晩雪の中に埋もれていたにもかかわらず、奇跡的に生きていたのにも理由があった。彼女は放り出された後、這いつくばるようにして縁の下まで移動したらしい。なんとか顔がそこに入るところまでは動いたものの、意識が朦朧とし、助けも呼べないまま気を失ったと。しかし、そのおかげで呼吸ができ、コートを羽織っていたことで多少の寒さには体が耐え、心肺停止に陥ったのは救助される直前。また、我が家周辺はそこまで雪が降り積もらなかったのも関係している。とにかく奇跡の連続だった。救急隊も生きているのが不思議で、彼女の生命力と運の強さの結果だろうと言っていたほど。それでも私が彼女なら、こんな結果になるなら、ときっと心のどこかでは思っていたはずだ。ともかく、彼女が警察に事情を話したおかげで捜査は進展。すぐさま夫は逮捕された。そして、もう一人の不倫相手も。どうして、ここまで早く事態が進んだのかというと、私が仕掛けたカメラが決め手だったから。そう、私はもともとモラハラ DV 夫から多額の慰謝料をもらって離婚する予定だった。そのため、インターネットで購入した小型の隠しカメラなどを家の中に大量に仕込んでおり、夫の犯行の瞬間もすべて録画されていたのだ。それが逮捕に至る決定だ。もっと早くに思い出せばよかったのだが、自分の家の庭で人が死にかけていたと聞いて、そこまで頭が回らなかった。ともかく、彼女の話を聞いた後で隠しカメラのことを思い出し、私は情報提供。すると、夫は全面的に容疑を否認していたが、もう一人の不倫相手は自白したそうだ。
夫になぜあんなことをしたのか、警察は取り調べでそう聞くと、とんでもないことを言ったらしい。だって、愛人連れて帰ったら嫁がいるんだぜ。茜は来れないって言ってたし、ってなるともう嫁しかいないじゃん。まあ、もう嫁はいらなかったし、雪に埋もれてそのままって思ってさ。そう。夫は茜を私と勘違いした瞬間から、私を始末するつもりでいたそう。また、どうしてもう一人の不倫相手が夫と一緒にいたのかというと、夫は二人に連絡をし、茜が来れないからもう一人を酒を飲んだにもかかわらず車で迎えに行ったと。そして、茜のサプライズ計画なんて知る由もない夫は、酔っていたこともあって茜を私だと勘違い、本能のまま殴り続けたそうだ。警察に見つかった際は雪かきをしていたとか、何かの事故とか、言い訳をして逃れるつもりだったとも供述。そもそも鼻の骨と肋骨が折れるくらいの怪我を負って発見されたのだから、事件性があると警察に疑われるなんて考えなかったのだろうか。私は夫のことが怖くて直接面会には行かなかった。代わりに弁護士を雇って離婚に関するすべてを任せることに。夫は弁護士が私の言葉を代弁して要求を伝えた際、にやっと笑ってこう言ったそうだ。金使ったらこのくらい無罪にでも執行猶予にでもできるし、一旦は慰謝料払ってやるけど、覚えとけよ、エリカ。もう土地狂っているとしか思えない。やはり、何としてでも夫には刑務所に入ってもらわなければならない。だから、やれることはやって、夫と全力で戦うことにした。それから数ヶ月後、夫は、あの時の余裕そうな態度とは裏腹に、私に泣きついてきた。もちろん、すべて弁護士から聞いた話だが、夫はこう言っていたそうだ。エリカ、このままじゃ俺、執行猶予もつかないんだぞ。なんか、殺人未遂で悪質でどうのこうのって裁判員が言ってて、今全部有罪になってて。あれだけ威勢よく短歌を切っておいて、情けない。どこまでも考えが浅はかで幼稚な夫に、ため息がこぼれた。そもそも、21歳の子を殺そうとして無罪になるなんて、どう考えたらそんな結論に至るのだろう。いくら夫が会社の社長とはいえ、やってはいけないことといいことの区別がつかないのは残念だ。それは、夫と仲良くしていた他の経営者も同じだそう。誰も、夫のことを助けようと手を差し伸べることはなかった。その後、夫は殺人未遂や飲酒運転など複数の罪名のもと、実刑判決が下り、10年近く服役することに。また、もう一人の不倫相手も、知っていながら茜を保護しなかったとして、保護責任者遺棄罪が成立。こちらもまた、実刑判決が下り、数年間刑務所生活になるそうだ。もちろん、これで終わりではない。夫たちが受けたのは、あくまでも刑事裁判による刑罰。私は夫の不倫と DV について、そして茜は傷害罪などで、夫たちを民事裁判で訴えた。結果、私は夫との離婚が成立。また、裁判所は夫に多額の慰謝料を支払うように命じた。私の方は、普段からモラハラや DV がひどかった上に不倫をされていたとして300万ほど。茜の方は、重度の障害を負わされたとして数千万以上。それもそのはず。全身が動かない上に、片目も殴られたことが原因で視力が低下していたそうだから。不幸中の幸いは、元夫には差し押さえできる資産がたくさんあったこと。家はもちろん、高級車数台、会社、そして数千万円の貯金。これらのおかげで、私たちは泣き寝入りすることなく、慰謝料を勝ち取った。もちろん、服役中のもう一人の不倫相手にも慰謝料を請求。結果的に、彼女の親族が彼女に代わって請求に応じ、一括で支払ってくれた。私の方は、元夫と離婚して慰謝料も取れたのでそれで終わりだが、茜の方はこれから大変な人生を歩んでいかなければならない。もちろん、私だってそこまで鬼ではない。茜は知っていながら不倫をしていたため、原則私から慰謝料を請求する権利はある。だが、私はあえて慰謝料請求をしなかった。なぜなら、お釣りが出るくらいの対価をすでに支払っているから。反省もしているし、
これ以上罰を与える必要はないだろう。だが、彼女は私が思っていた以上に前向きだった。自力で起き上がることは難しくても、人の手を借りたら何とか生活はできる。だから、必死にリハビリをし、指先を動かせるようになったそうだ。確かに彼女は不倫という越えてはいけない一線をまたいでしまった。不倫の末の後遺症のため、失ったものもたくさんあるだろう。私としても、そこに関しては彼女を許す気にはならない。だが、まだ21歳という若い子の命を危険にさらし、こんな状態まで追い込んだ元夫が一番の悪魔だ。そもそも彼女が不倫に足を踏み込んでしまったのにも理由がある。彼女に一目惚れした元夫が無理やり関係を迫り、ばらされたくなかったら、と脅迫されていたことも後に発覚した。だから、彼女を全面的に責めることはできない。彼女も家族と離れて暮らし、寂しさを紛らわせてくれた元夫に惹かれてしまっていたのだろうが、ともかく私はこれ以上茜と慣れ合うつもりはない。お互い顔を見たら嫌なことを思い出すだろうから。私は私の人生を、そして彼女は彼女の人生をこれから歩んでいく。もちろん、お互いどうやって暮らしているのか、もう知ることもなく。私はただ、元夫ができるだけ長い間刑務所にいることを切に願っている。奇跡的に死人は出なかったものの、一歩間違えれば最悪の結果になっていた。だからこそ、できるだけ長く、苦しい刑務所生活を送ってほしいと願うばかりだ。それから数年が経過し、私は30代後半に、素敵な男性と再婚し、39歳で娘を出産。もう、過去は振り返らず、今の幸せをかみしめて生きている。